Katakan WhatsApp guys, kita akan unboxing dari paket online dari Amazon City. 袖だけがおぼつかない夏の終わり、明け方の電車に揺られて思い出した懐かしいあの風景、たくさんの遠回りを繰り返して同じような街並みがただ通り過ぎた窓に僕が映ってる。君は今もあの頃みたいにいるのだろうか。ひしゃげて曲がったあの自転車で走り回ったバカバカしい綱渡り、膝に滲んだ血、今はなんだかひどく虚しい。どれだけ背丈が変わろうとも変わらない何かがありますように、くだらない面影に励まされ、今も歌う今も歌う今も歌う、ララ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 ラ。せわしなく街を走るタクシーにぼんやりと背負われたままくしゃみをした窓の外を眺める。心から震えたあの瞬間にもう一度出会えたらいいと強く思う。忘れることはないんだ。君は今もあの頃みたいにいるのだろうか。靴を片方茂みに落として探し回った。何があろうと僕らはきっとうまくいくと無邪気に笑えた日々を覚えている。どれだけ無様に傷つくことも終わらない毎日に花束をくだらない面影を追いかけて、今も歌う今も歌う今も歌う、ララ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 ラ。朝日が昇る前の影が月を君もどこかで見ているかな。なぜかわけもないのに胸が痛くて滲む顔かすむ色、今さら